はい、木札です。結構タメ撮りで、更新アップしておりますけれども、今回の短編マインドは、メリハリをつけようっていうことですね。はい、メリハリ、これね、よくですね、よくですっていうかおかしいですけど、昔とかよくあったんですけれども、僕もともと大阪に住んでまして、まあ出身高知なんですけどね、そこからまた今度高知にね移動してっていう形でいろいろビジネス商売やらせていただいてますけれども、ここでですね、よく、まあ、SNS とかブログ、まあいろんなネットメディアとかリアルでもそうですけど、直接来ていただいたりとかするようなお客さんであったり、見込み客であったり、それともまあ普通に知り合った方でやっぱりたまにいるんですけど、まあ挨拶します、自己紹介します、こう仲良くなります、あ、もともと大阪いたんですね、じゃあちょっとお互い関西弁で喋りませんか、そっちの方が楽しいですしっていう人いるんですけど、昔いたんですけどいいんですけど、すごくなんていうかな、なーなーになっちゃって、お互いのこの情報提供とか、そのやり取りの中でメリハリがなくなっちゃう。例えば、まあ、その人が講師だったら僕が生徒だとするときに、僕がすごいもうため口でバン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 言っちゃうと、結局その人の講師の先生とかが言ってくれたことに対して僕真面目にできなくなっちゃったりするたりしたりするじゃないですか、まあ、皆さんもそういうのはあると思うんですよ。なんか家族だからなーなーになるとか、仲いいからなーなーになっちゃうとかっていうのがあるんで、メリハリをしっかりつけるようにしようねっていう、うん、例えば時間をちゃんとしっかり区切るだとか、それは発信者を提供者でもそうだし、受ける側でもそうで、しっかりメリハリつけて、まあ、例えばこういう話をしている時にはしっかりと敬語を使うとか丁寧語っていうものを使う、最低限ね。で、それ、まあ、それは敬意を払うっていうことなので、その相手に対してね、全然悪いことじゃないし、自分の中の人間性っていうのを下げないで済むし、意識も高いまんまなんで、はい、それをやっていってほしいなと思います。このメリハリをつけれることによって、どんな人にも対応できるようになっていきますし、自信もついていきますんで、ぜひそういう最初の方はね、慣れ慣れしく喋ったりとかしてもね、メリハリつかないことが多いんで、最初はね、しっかりとメリハリをつけるような自分の意識を持ってね、物事、言葉であったり時間であったりっていうものを取るようにしてみてください。そうするとね、何事もね、うまく進んだりとか、まあ自分自身の甘えが取れたりだとかしますんで、それが習慣化すると、最初はね、慣れてないことかもしれないですけど、後々ね、習慣化するとそれが当たり前っていう、もう普段から全然できるよ、自然体でできるようになったりするから、それをぜひね、やってみてはいかがでしょうか。ちょっとメールとか問い合わせとかがすごくなってますけれども、以上になります。じゃあ